完全に発売日を忘れておりました。どうもケイスケです。来ましたニューレンズ。ででんとこちら、ソニー 2070mmF4 のレンズ来ました。いやそうだ、これ高かったよな。これ18万とかしたっけ。高いっすよね。改めて考えるとすごい高いいやけどね、発売日を完全に忘れておりまして、まさか今日届くとはって感じなんですけども、ででんと、はい、20mm から 70mm までいって、かつ F4 投資と。でこのサイズね、はい、これでしょう。旅行用レンズはもうこれでしょうということで、レビューさせていただいたんですが、購入させていただきました。でこれがうちに来たことによって、僕の旅行用旅用のレギュラーレンズがアップデートされました。ということで今回は僕が今後旅に持っていくレンズたちをご紹介したいと思います。早速いってみましょう。はい、ということで持ってまいりました。今回は旅行旅に持っていくレンズのお話なんですけども、もちろん前提として毎回ちょっとずつ変えます。なんでかっていうと、今回の旅はこういうの撮りたい、今回の旅はこういうの撮りたい、例えば写真メインにしたい、動画メインにしたいとか、そういうのが毎回やっぱ旅行とか旅によって変わっていくので、それに応じたレンズ選びをしたいなと思っています。例えば、広角でバシッと撮りたいときはシグマの 14-24mm とか持っていくし、望遠で撮りたいなっていうときはもっと望遠のレンズを持っていくんですけども、基本的に僕は、普段は動画を撮ってることが多くて、プラス写真もね、どっちもハイブリッドに撮っていくので、割と便利なレンズを持っていく傾向にありますということで、僕のレギュラーレンズをご紹介していきます。で僕のもうレギュラーレンズここに置きました。じゃんと。ちょっとこれだけ変えるかもしれないんですけども、基本的には3つ、この3つですね、この3つプラス1本って形で持っていきたいと思います。で、3本紹介しておくと、まず本日届きましたこちら、2070mmF4G のレンズ、ソニーの純正レンズですね、と広角 20mm のレンズ 20mmF1.8G、 こちらのレンズですね。はい、これもめちゃくちゃいいレンズというか、もう2年ぐらいこれメインで使っています。ずーっと旅行に持っていってる。でもう1個旅行にずっと持っていってるレンズでいうと、ズームレンズですね。タムロン 28-200mmF2.8 から 5.6 のこちらのレンズと、最後これがどうしようかって迷ってるって言ったんですけども、こちら、ソニーサイズ 55mmF1.8ZA というレンズです。で僕の場合は普段は自撮り、Vlog でね自撮りもしながら外も撮るよみたいな形なので、1本ズームレンズ、自撮りもできるようなズームレンズが欲しいよねという形で持っていって、でそれでいてやっぱ印象的なシーンを撮るために単焦点を2本ぐらい持っていくと、あとは望遠を1本持っていくという形にしています。で今回ご紹介したレンズとその使い方についてご紹介していくんですけども、まずこちらですね、ソニー 20-40mmF4G のレンズ、これねめちゃくちゃいいんですよ。で 20mm からいって、望遠は 70mm までいきますね。 20mm から 70mm、 こんな変化幅があって F4 通していきます。F4 っていうとちょっと F2.8 とか F1.8 とかからすると暗めだなとは思うんですけども、十分許容範囲があるというところで、やっぱ一番大きかったのが軽さね。これ 488g だったかな、500g 切るんですよ。持ってて、カメラとレンズくっつけた状態で持ってても全然重さを感じない、これぐらいの許容だなと僕の中では思える範囲だったので、これはかなり熱いなと思っています。基本的に自撮りとか、ソニーの場合って純正レンズじゃないと手ブレ補正の効きがやっぱ弱くなっちゃうんですよね。これがルミックスとか別のカメラだったら、例えばルミックスだったらシグマのレンズ使っても十分手ブレ補正が効くんですけども、ソニーの場合っていうのはソニー純正レンズの方が手ブレ補正アクティブモードっていうのがね、ちゃんと効くようになってるんで、やっぱり自撮りとか、普通に滑らかに撮りたいシーンっていうのはソニー純正のレンズを基本的には使うようにしています。でこの 20mm、70mm のレンズは普通に動画、自撮りにも使える、外側にも使える、なおかつやっぱりねこう写真スチールにも使えるんですよ。本当に写真撮ってでも全然綺麗だなと思えるぐらいの画質してるんで、もう十分以上かなと思っています。で僕ねこのレンズを持ってるんですよ。このソニーの 24-70mmF2.8GM2 というレンズ持っていて、これがソニーのズームレンズの中では最高峰、一番上というモデルなんですけども、この 20mm70mm と 2470mm どっちにしようかなと思った時に、やっぱ重さと大きさでこの 2070mm の方が僕の用途には合ってるなと思ったんですよね。もちろん仕事とかたどりをしてもらう時にはこっちのね 2470mm 持ってこうかなと思うんですけども、基本的に自撮りとか自分一人で行くっていう時にはこっちの 2070mm 使っていこうと思います。で基本的にはこの1本でいけるはずなんですよ。
20mm から 70mm までいって、かつこれね結構寄れるレンズなんで、ほんとどんなシーンでもこの1本でいけちゃうんですけども、ただやっぱり1個難点としては F4 っていうところ。その F4 っていうのはまあちょっと夜のシーンとかになると暗いかなという風になっちゃうんで、そこを単焦点の明るさで補っていくっていう形で2本入れさせていただいてます。でやっぱり自撮り 20mm 広角で単焦点1本持っていきたいなということで、こちらソニー 20mmF1.8G、 このねレンズもめちゃくちゃいいというか、まあそこそこコンパクトながら自撮りもできて、もちろんソニー純正レンズだから手ブレ補正も効いてっていう素晴らしいレンズですよね。まあ、僕はもうこれ1本で結構 Vlog とかも撮りに行ったりしてるんで、もうこのレンズ自体はめちゃくちゃ信頼してます。こちらね、タムロンの 20mm40mmF2.8 のレンズとも迷ったんですけども、こっちのレンズを買うんだったらこのセットが僕はベストかなと思っていて、逆に、まあ、値段高いじゃないですか。これ 2070mm と 20mmF1.8G って合わせると30万円ぐらいしちゃうので、そこから考えるとこの1本でいいじゃんと思う人はこっちでいいんですけども、僕の場合は2個あった方が自分の映像表現に合ってるなと思ったんで2本買いました。でやっぱり夜のシーンは標準化中望遠の単焦点と広角の単焦点欲しいので、広角の単焦点はさっき言った 20mmF1.8G で、標準域から中望遠の単焦点を今持ってきてる 55mmF1.8 のサイズのレンズにしようと思っています。ただこれ結構変える予定でもあって、単焦点なんでちょっと壊れちゃってるんですけども、この辺の R レンズ、僕が持ってるオールドレンズとかでもいいかなと思っています。これは R の 90mmF2 のレンズですね。こっちは R の 50mmF2 のレンズ。標準単焦点レンズに関してはこの辺でちょっと悩みながら毎回持ってくレンズ変えていこうかなと思っています。ということはお昼、日中は基本的にこのレンズ使います。 2070mmF4 のレンズ使いますと。で夜のシーンになったら単焦点に切り替えて、広角 20mmF1.8G か標準域のレンズ、標準域の単焦点 55mmF1.8 のレンズ使うんですけども、ちょっと秘密兵器みたいな感じというか、望遠のレンズも1本だけ持っていきたくて、ただ荷物を重たくはしたくないんですよ。なので、こちらのタブロンの 28-200mmF2.8 から 5.6 のレンズ1本持っていくことにしました。でこのレンズであれば、2.8 から 5.6 十分日中では使えるF 値だと思ってるし、あと写真の画質は正直ちょっと甘いなっていう部分はあるんですけども、とはいえ動画で使う分にはそこまで大きく気にならないかなと思うので、画質的にもなんとか許容できるでしょうということで、こちらのレンズを持っていくことにしています。なので日中は 2070mmF4 のレンズを基本的には持っていきます。これで撮影します。望遠撮りたいっていうシーンだけこのねタムロンの 28-200mm 使いますと。であとは夜のシーンになったらもう単焦点2本で賄うと、そういうスタイルで今後僕は動画を撮っていこうと思っています。ケイスケの動画で加えて補足としてフィルターの話もしていきたいと思います。フィルターっていうのは使わなくても動画は作れるんですけども、やっぱ ND フィルターね、こういうレンズのサングラスみたいなものがあると、動画のクオリティっていうのも一気に変わってくるんで、僕は使うようにしています。で僕が使っている ND フィルターはこちらの西の ND フィルター、トゥルーカラーバリオ 77mm っていうものを使っています。フィルター系は 77mm なんですけども、フィルターっていうのはフィルター系っていうのはフィルターの大きさっていうのがあって、当たり前なんですけどもレンズのここの大きさって一個一個違いますよね。で僕はそれを 77mm っていうのを持っていってます。で例えば 20mmF1.8G であれば 67mm だし、こっちのタムロン 28-200mm も 67mm ではあるんですけども、それを1個ステップアップリングっていうので大きくして、そっちにこの ND フィルターっていうのをはめてます。で理由が2つあって、1個は使いたいフィルターが 77mm 系しかないから、もう1個上の 82mm もあるんですけども、基本的にはそこしかないから。でもう1個は広角で毛られなしで使うためです。で僕が使いたいフィルターっていう話で言うとですね、僕はシュナイダーっていうメーカーのハリウッドブラックマジックっていうミストフィルター使ってるんですね。でそれ海外から輸入してるんですけども、それ 77mm か 82mm しかないんですよ。なんでその 77mm の方を輸入していて、でそれを基本的にはつけてるんで、それに統一してると。でそのミストフィルターの上から ND フィルターをつけて、使っているという形になります。でもう一個毛られっていう問題なんですけども、やっぱ広角のレンズって要は広く映すじゃないですか。でここに、ND フィルターをつけると、僕がさっき言ったミストフィルターとかも合わせてつけちゃうと、毛られって言って端っこの部分がちょっと暗くなっちゃったりするんですよね、こんな感じで。なのでこれを防ぐためにステップアップリングっていうので一回広げてあげると入りづらくなります。
なので元々あるフィルター系から少し大きめのフィルター系にして、この ND フィルターを使うっていうのも1個あります、理由としてね。で、日中明るすぎることもあるんで、西野スイフトっていうこういうね1枚の ND フィルターがあるんですけども、これを上からカポッとかぶせることによって、より一層暗くすると、それによってサングラスの効果を強めて滑らかな映像にするという方法も使っています。基本的にはフィルターはこんな感じですね。全部概要欄にステップアップリングも含めて概要欄に載っけておくので、ぜひ気になる方は真似してみてください。あとごめんなさい、もう一個だ。こちらのですね、健康のクローズアップレンズネオのナンバー2っていうのも 72mm で持っています。こちらですね。これはレンズの虫眼鏡的なやつで、マクロ表現をするときにレンズのね、上にこうくるくるくるとつけて、使うものになっています。これ1個あるとですね、目の本当に寄りの撮影とかそういうのにも使えるんで、1個飛び道具みたいな感じで使うように持っていっています。ケイスケの動画。はい、ということで僕のレギュラーレンズからこのフィルターの話までしちゃいました。いかがでしょうか。旅行のねスタイルとかいろんなレンズのスタイルっていうのはもう本当に無数にあります。これが正解っていうわけではないんですけども、1個の参考として同じレンズ使ったら同じような映像表現ができるよというのをぜひですね感じてみていただければと思います。私も買いました、僕も買いましたっていうのがあればね、このレンズちょうど発売されたばかりだと思うんで、ぜひそういうのもコメントくれると嬉しいなと思います。皆さんいかがでしょうか。また旅行に行った時の様子とかは、動画に残したいと思いますので、ぜひその時も動画見ていただいて、このレンズ使ったらこういう動画が撮れるんだと思っていただければ嬉しいなと思います。ということで今回の動画はこの辺にしたいと思います。今回の動画いいと思ってくれた方は高評価ボタン、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。